写真1分なくなった、ね、それやファンならね、5分ぐらいあればボス余裕でしょ。ちょっと今モニターの位置がちょっと、さあこれがあのさっきのフレームバースフレームバース飛び道具、そうですね。今どこまでサクサク進めるかっていうのもありますけど、まあ、でもせっかくだからあの、まあ、コンビとソロの違いをよく見せてあげたいかなという気がしますけど、まあ、まずはでもこういった基本な形でスキルを使いましょうっていう、うん、これはまあソロモードの状態ですよね。スキルに関してはコンビモードある種使うってことなんですが、ただ今回特に片一方スキル使い切ったら交代していくみたいなのは結構重要ですね。なるほど。だからどっちかだけのキャラを使うっていうのはあまりないかな。はい。でかってマナライト。マナライト。ボードに乗りやすい。あ、土降りちゃう。あ、なるほど。こうやって水面を滑れるから結構探索範囲が広がるんです、ね。そうですね。で、大体そういった先には宝箱とかもあったりするので。飛ばしていこう。だからこういう水面とかとは、ね、落ちる。あ、途中で止めると落ちちゃう。で落ちてあのラッカーのところに戻ってくるっていう。なるほどね。こっちにも宝箱があります。そうですね、まあ、やっぱりそのマップの行けるところを探索するっていうのがミスシリーズの基本なんだ。これがあの範囲こういう広い攻撃です。これはあの全周囲なんで、あの誰でも使いやすいアクションかな。はい。見てるとなんか自分が動かしてない方のキャラもちゃんと戦ってくれてて結構敵倒そうですね。やってくれますね。だこういったところにはいろいろ宝箱が。あ、意外とある。どっちから上に上がるんだっけな。おっと迷った染谷さん、まさか。いや確かそっちから、まあ本当はここはあのもともとは行かなくてもいいところ。ああなるほど。ここで引き出すと順路が出る。そうですね。なるほどね。何かあるの。確かにマーカーが今ありました。結構引き出してたけど、あれもマナストリングを使ったアクションっていう。まああのあと戦闘にもこうやってマナアクションも使えたりです。うんうん、ストリングも使えるんですか？ストリングは使えない。ストリング使える。ストリングを使うとその相手のところに近づく。まあ、イース9でいうクリムゾンラインかな。ありましたね。あれに近い感じの赤のオーナーで、こういったこれかコンビモード、うん、ある程度ボスっていうよりは結構強敵みたいな時にコンビモードで戦うのが基本になる、うん、この赤い攻撃はコンビでガード、コンビのガードじゃないと防げない。なるほど。でコンビモード中は結構ロックオンして戦うんだ。でジャストガードを貸してるとあのスキルゲージの回復とかも早かったり、あの右の方にリベンジゲージってリベンジって 1.2 枚引くんだ。オレンジ色のところで倍率書いてあるやつ。そうですね。これはガードを成功したりすると、うん、増えていくっていうのがあって、あれがそのままダメージに反映されるんだ。そうです。まあ通常攻撃とかをコンビの通常攻撃やりながら、うん、ガードでリベンジゲージをうまく高めて大技で仕留めるっていうのが。なるほど。美しい形ですね。最低の敵はそういう意味ではコンビモードでガードしてればあのオートガードなんで、コンビモード中は普通のガードはまあタイミング合わせなくてもガードしてくれる。そうですね。特殊な攻撃でガードを崩されたり、うん、青い状態の攻撃を受けない限りはある程度安全に立ち回れる。なるほど。まあ、従来のイースシリーズよりも敵の動きをじっくり見て戦うっていうのは増えてますね。従来のイースの方がもちろんあの慣れてくると敵の動きを見ながら戦うっていうのは多いんですけど、それよりもまあ
相手の行動をしっかり見てのガードっていうのは本作の特徴です。敵の攻撃を見極めるっていうところが結構、前回もその慣れないうちはその前作とかは動き回ってがその慣れたらフラッシュガードフラッシュムーブとかになるんですけど、いいですね、フラッシュガードフラッシュムーブ連発状態あれはあれで気持ちいい。そういうちょっと敵のパターンをしっかり見極めて防御したりっていうアクションね、結構最近のゲームでも、まあ、割と人気がある風潮なんで、ちょっとそんぐらい歯応えあってもいいんじゃないですか。でこっそり説明はし忘れてましたけど、後ろカージャンの後ろについてるのはカーンです。あああれは何ですか、初回得点です。初回得点ピッカードの背負いピッカード的なあれです。だこういったところも、もちろん行かなくてもいいんですけど、マナライド行くと先に何かあるよっていう時は多いです。ちなみに宝箱以外もいろいろと途中でなんか入手してたりするんですが、うん、ああいったアイテムはその何かの材料になったりお金の代わりになったりするっていうのが多いですね、はい、なんでそういった寄り道しながら何か集めていくのも大事。素材を集めたりとかもそうですね。ある今回の体験版はあくまで戦闘部分を楽しむ。そうですね。通常の雑魚戦とか通常の探索とかはソロモードでいて、デカめの敵とかボス戦になったらコンビモードをしっかり活用していくみたいな。コンビだとどうしても移動が遅いのがあるんで、ダッシュとかがコンビだとできないんだ。まあソロで基本的にはやっぱり移動っていうのが多いですね、うんうんうん、戦闘用のモードですね、コンビモード。今拾ってたりするのはお金です、うん、お金の方になんかいろんなもんが数字であるんで、はい、この辺りも楽しみにしていただけば。困ったらこうやってある種範囲攻撃を一回かましながら個別撃破とかに移っていく。あとは結構そのそれぞれのキャラクターにアドルとかにも飛び道具があったように、みんな遠距離からの攻撃もあったりするんで、やっぱ遠距離攻撃は使い勝手がいいですね。あとこれ通常攻撃やっぱりあれですか、今までのシリーズみたいにため攻撃がある。ためはマナバーストっていうのはあったりとか、これはため攻撃っていうよりはマナアクションで、逆にこれを使ってギミックを解除するところもあったりします、はい、攻撃にも使える。攻撃にも使えたりします。そういう感じで攻撃とかにも使えたりします。ただ、まあ、前とかだとそのため攻撃でスキルポイントの回復みたいなしてましたよね、が多かったんですけど、今回は逆にスキルが切れたら他のキャラに切り替えたりとかの方が早かったりします、はい、なるほど。本当はこういう足場が製品版ではないです。あ、製品版ではないけど新設版用なんだ。なるほど、そうなんだ。ただ製品版では足場サポートっていうのがあって、あ、それを使うとさっきみたいにサポートがあるからちょっとジャンプアクション苦手だなみたいな人も楽しめる。そう、そうか、製品版ではないのか。自然界にはないものが引き出しあったりするわけではない基本はそこはワイヤーアクションを使う。そうですね、ワイヤーアクションでタイミングよくっていう、はい、そう言ってる間にもう残り6分を切りましたけれども、これはボス戦まで行って倒せそうですか。説明しながらやるとね、なかなかね、まあまあまあちょっと巻いていった方がいいのかもしれないけど、まだいろいろこうチュートリアルある見るものありますからね。これじっくり見せてあげた方がいいですよ。このスピードアタックっていうのが相手が青い状態になった時にコンビガードは崩されるっていうのがあるんですね。なるほど。ダッシュか回避とかでかわすといい。青い攻撃はコンビじゃなくソロで行こうぜってことだね。シュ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 ってやつはそれなんだ。
それね。でこの時にあの×ボタンでカウンター攻撃は通常よりも強力だったりしますね。あ、確かに重みのある攻撃が最後出ますね。相手の赤い攻撃と青い攻撃を見極めたりね、そういう部分ちょっと楽しそうです。ちなみにああいうキノコに擬態してるやつもいたり、擬態というかまあでも普通に敵だろうって感じですけどね意外に急いでると見落とすんです。あ、マジで意外にねを避けながらの攻撃でやっぱ気持ちよさそうですね。ダッシュからの攻撃なんでやっぱ気持ちいいですよ、決まると、うん、いそうな気はする。イベントアイコンとかのところに近づけばボスにどんどん近づいていってる。なんだろうこのアイテム。あの SP が増えるっていう。SP 最大値か。なるほどね。いいアイテムだ。まあ基本ですね。あの辺集めてその最大 SP を増やしていかないと大技ポンポン打てない。で重要です。ここがイベントの。最後のところですね。じゃあ体験版最後のところってことですね、このルートの。そうですね、3分47。お、いける。あ、これさっきいたじゃないですか。さっきあのボスでしょうか。じゃイジですね。イジさん、これは体験版だからここにいるのかな。この辺はやっぱりプレイしてるお楽しみっていう感じですか。でやっぱりボス戦はノックオンしてのコンビモードでコンビガードで固めながら戦ってんのか。うん、赤い。なるほど、こういうのはコンビガードでしっかりガードするで攻撃に関してももちろんあのこの今青いのが見えてたりするんですけど、この青いのを削らないといけないんですが、そのためにはブレイク値の高い攻撃の方が有効という。あ、崩しましたね。今使ったのはブレイク値よりもダメージが与えやすいっていうのがあって、さっきの2人でドカーンってやってたのはブレイク値を当てやすい。これは本当はボスよりは雑魚戦相手の方が引き寄せ効果があるんで役に立つ。ただあの離れても当たるっていうのはあります。でジャストガードみたいなのができてるとスキルゲージもどんどん回復して、さらにあのリベンジゲージに溜まるんで、こちらの攻撃力も上がるって。いや本当ガード重要なんだ。火力を出すためにもガードは結構必要ってこと。体力ゲージのところにあるブロックみたいになってるやつをまず削るってこと。そうです。あれをブレーキで削るってこと。そうです。ブレーキ値の高い攻撃だったり、うん、あとはその。レディーズラインでパワーアタックみたいな表示があったりするんですが、通常攻撃が重くなる代わりにブレイク値みたいなのが上がるっていうのが組み合わせできたりするんで、例えばアドルはダメージ重視でカージャはブレイク値狙いみたいなビルドもできる。役割分担をした方がよりメリハリをつけて戦えるみたいな。そうですね。敵によってあのガード崩されて追撃を確定で食らうような敵もいたりするんで、単純にガードだけしてればもちろんいいってわけです。全部ジャスガーすれば OK とかそんなことは。全部ジャスガーでもジャスガーもできないのも一応あったよ。ああ、なるほどなるほど。ちょっと残り時間が赤くなってきましたよ。おお、ここで
ブレーク値がたまるのはちょっと痛い。残り1分を切りそうです。まあ、まあ、初回はね説明しながらだったから、ね、まあ、ボス戦まで見れれば最悪倒せなくても多分大丈夫。今のみたいなスピードアタックとかは本当はチャンス。青い、 あれはソロで避けるやつか。そうです。なるほどなるほど。あ、これね、これこれだ。あの、避けらんない。あれの青い衝撃波は避けれる。直接食らっちゃダメ。あ、なかなかブレーキ硬いな。あ、でも削れた。これいけるかな。ここで一気に押し切れるか。結構必死な。時間的にはきついか。おお、ギリいける。おお、素晴らしい。素晴らしいですね。計算したかのような時間で。さすが計算づくですね。スピードアタックを回避してカウンター取れなかった時点でちょっと焦り始めた。見事です。時間をフルに使ってね、説明しつつボス戦までしっかり撃破までする、完璧な時間配分。ありがとうございます。もちろんあのもっと寄り道できるところもあったりするんで、島の中にそういうのをちょっとね探してみるのも体験版でやってみるのも面白いです。これは難しいですね。やっぱりあのプレイ